日常生活をわざとややこしくしようのコーナー。今日は歯を磨いた後、口をゆすぐという行動をややこしくしてみたいと思います。歯を磨いた後、口をゆすぐのはほっぺたの筋肉を使うと思います。普通はやってみましょう。こんな感じですね。これをわざとややこしい方法で口をゆすぐようにしたいと思います。だいぶ口がゆすげたと思います。皆様もややこしい方法で口をゆすいでみてはいかがでしょう。頭もクラクラします。では皆様ごきげんよう。グッバイ。